聞く小説老前整理第7章鉄王が消えた。受講申し込み書を片手にまろみが頭を抱えていた。まろみちゃんどうしたの？船瀬よしみさんって62歳の男の人でした。どうしましょう？受講の案内には女性限定とは書いてないから別に問題ないでしょう。死亡の動機には何て書いてあるの？それが妻が出て行って困っています。熟年離婚かしらね。でも男の人が一人で片付け講座に参加しようと思うのはよほどのことだしね。でもパーソナルカラーやメイクはどうします？カラーの方は背広やシャツの色を選べばいいから問題なし。メイクの時だけ個人面談にしましょうか。こうして倉子は船瀬よしみと話をすることになった。船瀬よしみは名札に鉄王と書いていた。鉄王さんと呼んでほしいということでしたが、このお名前は話題になっている鉄道マニアということでしょうか？はい、鉄王にもいろいろあるのですが、私は模型を集めるのが好きでして。倉子とマラオミは顔を見合わせた。鉄王は饒舌だった。高校大学時代からの鉄道マニアで撮り鉄と呼ばれ、写真を撮りにあちこち行っていたが、就職し仕事に追われる生活になるとそれもできなくなり、次第に遠ざかった。子供はなく2年前に退職し、家でじっとテレビを見ているより何か趣味を持てと妻に言われ、昔の鉄道の夢がよみがえった。そんな時たまたま同窓会で会った友人が模型を集めているというのを聞いて競争心が湧いた。インターネットで次から次へと鉄道模型を買い漁り、毎日のように荷物が届いた。何を言っても無駄だと諦めた妻は妹夫婦のところへ身を寄せ、離婚届を送ってきた。離婚をするので家の整理をしたいと思ってこの講座に来られたのでしょうか？はあ、どうすればよいのかわからなくて。私は鉄道模型のことはよく知らないのですが、線路を作って走らせたりなさるのですか？いや、そんなことはしません。そんなことをしたら塗装が剥がれるし、車体に傷がつきます。パッケージは開けません。倉子とマロミは顔を見合わせた。では何のために買われるのでしょうか？後々高く売ろうと思っておられるとか？とんでもない。ネットオークションで競り落とした時の満足感でしょうか？やったって気がして、それが楽しくて。それにシリーズものは全部揃えないと。奥様は何とおっしゃったのでしょうか？模型だらけで足の踏み場もないような家にはいられないから出ていくと。やめられませんか？はい。模型はパッケージのまま箱に入れてあるのですよね。出してみたりなさるのですか？鉄王はとんでもないというように手を振った。出しません。ただ持っているというのが良いのです。ちゃんとパソコンでリストを作ってチェックしていますから。それでは近くにトランクルームをお借りになって、そこに置かれてはいかがでしょうか。そうすれば部屋の中もすっきりしますが。なるほど、そういう手があったか。トランクルームを借りれば妻も帰ってくるでしょうか。鉄王は妻のことを全く理解していないようだ。さあ、それは。多分奥様は部屋のスペースのことだけをおっしゃっているのではないと思いますが。そうでしょうか。トランクルームのことも含めて奥様とお話をなさった方が良いかと思いますが。うなだれて鉄王は教室を出て行った。
哲夫が帰るとマロミがため息をついた。あれじゃあまるでおもちゃを欲しがる子供ですね。奥さんが出ていくのも無理ないです。本当のところは奥さんに聞いてみないとわからないし、これは生理の問題というよりは夫婦の問題のようね。哲夫はその後の講座も元気に出席し、熟女に囲まれて饒舌だった。しかし5年後、10年後の自分や暮らしを考えるという課題が出てから無口になった。今日の哲夫さんはおとなしかったですね。年金や今後の生活設計のことだったから、離婚のこととか老後のこととかいろいろ考えたりして。そうかもしれない。子供はいないそうだから、病気になったら奥さんしかいないということに気づいたのかも。模型は介護をしてくれませんからね。介護をするために奥さんがいるわけではないわよ。そりゃそうですけど、哲夫さんは模型と奥さんとどっちが大事なのでしょう。本当は比べる次元の話ではないと思うけど、それを考え始めてから無口になったのかもしれない。なるほど。すべての講座が終わって2週間後、上品なクリーム色のスーツを着た女性が事務所を訪れた。突然お邪魔して申し訳ありません。私、船瀬よしみの妻のかな子です。船瀬さん。かな子はニコニコしながら言った。哲夫の妻です。まあ、哲夫さんのお連れ合いですか。失礼いたしました。どうぞおかけになってください。風呂敷から手土産の菓子汁を出して、つまらないものですけど、とかな子は差し出した。この度は船瀬がお世話になりましてありがとうございました。おかげで哲夫は消えました。哲夫さんが消えた？え、まさか失踪なさったのですか？いえいえ、あの人にそんな度胸はありませんよ。模型を全部売り払ったのです。そうですか、それはよかった。だと申し上げてよいのでしょうか。はい、私が何を言ってもうるさいと言って耳を貸さなかったのですが、こちらの講座で女性たちの意見を聞いたりいろいろ考えたようです。模型を売り払ったらつきものが落ちたみたいに本人もさっぱりしたようです。本来なら船瀬がお礼に伺うのが筋なのですが、どうも照れくさいようで私が参りました。あの、一つお尋ねしてよろしいですか。かな子は笑顔でうなずいた。本当に離婚なさるおつもりでしたか。いいえ、脅かしただけです。長年連れ去った夫婦ですもの、会社から解放されてようやく夫婦の時間が持てるようになりましたから、一緒に年を取っていきたいと思っています。そうでしたか。私もほっとしました。そこでご相談がありまして。何でしょう。私もワクワク片付け講座を受講させてもらえるでしょうか。船瀬がこちらに参加した皆さんは生き生きして、どんどん綺麗になっていくから、お前も行ってこいって。まあ、ごちそうさまです。かな子はジャスミンのコロンの香りを残して帰っていった。あんないい奥さんがいるのに、なんで哲夫さんはわからなかったのでしょうかね。本当に大切なものは失ってみて初めてわかるものかもしれないね。実体験ですか？ノーコメント。第7章終わります。